隔離方法に関しては滞在していた国によって異なるということです。きちんと情報を確認しようと思いまして外務省に電話をしてみました。こんにちは。人生に楽しい旅を住明です。今日は海外から日本へ戻ってくるとき、その入国条件が強化されたという話がありましたので、どのような条件になったか、そのことについてお話しさせていただきます。やはり海外へ行くとなると、海外への入国も大切なんですが、日本に戻ってくるときに戻ってこれるかどうか、そちらも大切になりますよね。そのことについても情報が欲しいというコメントもいただきましたので、外務省にも電話をしてしっかりと情報を確認しました。最近日本に帰ってきた方の中では簡単に入国できた、そういった話もありました。そういったところも含めまして様々な情報をお伝えしていきますので、皆さんも現在どのような入国条件か、また今後はどういった入国条件になっていくか、そういったところを理解していただけると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは旅のこととか海外のこと、出入国情報とか世界の最新情報をお伝えしています。刻々と変わっていく出入国情報、こちらについても最新情報をお届けしておりますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではですね、まずはじめに入国条件が強化された、これはどういうような状況になっているのか、そちらについてお話しさせていただきます。こちら記事見ていきたいと思います。3月6日の記事になります。政府は首都圏の1都3県の緊急事態宣言の延長に際し、水際対策の強化を発表しました。日本への入国にあたっては、その国を出国する前の72時間以内、そちらでコロナウイルスの検査を受けて、そちらが陰性であったという証明を持ってくるということ、それが条件となっております。もしその証明書を所持していない場合は、日本での入国を拒否される前に飛行機に現地で搭乗することができなくなる、そのような形になります。日本政府は各航空会社に要請してまして、陰性証明書を確認して、その陰性証明書がなければ日本への飛行機には搭乗させないように、そのようなことを各航空会社に要請をするということです。実際これまではそういった検査証明書がなかったとしても日本には入国することができてまして、日本に入国した際は指定の宿泊施設で待機や検査をしてもらうなどして対応をしていたんですね。しかしこれからは陰性証明書は必須となりますので、そちら気をつけていただければと思います。また日本入国時には抗原検査より精度が高い唾液による PCR 検査を実施するとしています。この抗原検査というのはどういったものかというと、 PCR 検査に比べて検出力は劣るんですが、少ない時間で結果が出る、そういった検査になります。特別な検査機器を必要としないことから、速やかに判断が必要な場合などに用いられることが多いです。ただ空港では抗原検査を用いずに PCR 検査を用いるということです。検査にどれぐらい時間がかかるかとかフローの詳細に関しましてはまた後ほどお伝えさせていただきます。あと求められるのは、日本入国後は2週間待機、要するに隔離待機をするということが求められます。そしてですね、それ以外にも入国後の追跡も強化するということなんですね。これは入国した人に2週間の間はスマートフォンを持ち歩いていること、そのことを要請し、位置確認アプリなどをインストールすることを要請するということです。そして日本に入国後2週間の間は入国者健康確認センターというものができるということなんですが、そちらが毎日位置情報をモニタリングして1日1回ビデオ通話で状況を確認するということです。ですので常にどこにいるのか把握されている状態で、そして1日に1回健康確認センターの職員とビデオ通話があるということです。また3日以上連絡が取れない場合は見回りも行うということですので、3日以上連絡が取れない場合はその隔離しているとされているところに職員が来るということになるかと思います。このことに関しましては、政府はこれまで日本入国時に隔離するようにということで誓約書を書いてもらったりとかして、そういったことで水際対策を取ってきたわけなんですが、日本入国者が待機期間中の2週間に会食をして感染を広げた事例などもあったりとかして、与野党が対策の強化を求めていたということなんですね。そのため今回このような隔離政策の強化となったということです。またもう一つ、日本から出国する際の行ける国についても書かれてあります。日本からの出国についてはすでに出されている渡航中止勧告に加え、変異株流行国や地域へ日本への帰国を前提とする短期旅行について当分の間中止するよう改めて強く要請するとしているということです。
この変異株流行国地域、どのような国があるかということ、そちらも後ほど詳しくお伝えさせていただきます。そこでですね、もうちょっと詳しく正確な情報を確認しようと思いまして、外務省ホームページ、そちらを確認してみました。まずこちらですね、緊急事態宣言期間における検疫の強化というところになります。当分の間、すべての入国者、再入国者、帰国者に対し、現地出国前72時間以内に実施したコロナに関する検査による陰性であることの検査証明の提示を求める。また入国時には検査を実施します。その上で引き続き検疫所長の指定する場所、自宅などで14日間待機し、国内において公共交通機関を使用しないことが要請されています。またそれだけではなく、入国後2週間の間は位置情報を保存すること、また保健所などから位置情報の提示を求められた場合なんですが、その場合はそれに応じるということなどについて誓約書を書くことが求められます。入国時に誓約書に必要事項を記入の上提出していただきます。誓約に違反した場合どういうふうになるかということなんですが、日本人の場合は氏名が公表されます。また感染拡大を防ぐためにそれ以外の情報も公表されるということです。また日本人ではなく在留資格を持っている方は氏名や国籍が公表されます。また感染拡大の防止に必要な情報が公開される。また在留資格取り消し手続き及び退去強制手続きの対象となり得ますのでご注意くださいと書いてあります。要するに本国に帰ってもらうというような、そういったことになる可能性があるということですね。あと誓約書の記載を断った方について書かれているんですが、誓約書の提出をいただけない場合は検疫所長の指定する場所、検疫所が確保する宿泊施設に限る、そちらで14日間待機することが要請されますということです。多分ホテルとかになると思うんですが、ホテル代がかかってしまいますので、誓約書にサインをして、そして自宅で待機をしている方がいいというような、そういったことになるんだと思います。このような処置が取られているということなんですが、チャンネルを視聴いただいている方よりこのようなコメントをいただきました。今日タイから帰国した知り合いによると、 PCR 検査後は家族が迎えに来ていると言ったらあとは自由、公共交通機関も乗れる、隔離も自主隔離でザルのようです。そのような情報をいただきました。もちろんこのタイから帰国された知り合いの方は公共交通機関は乗ってないと思うんですが、要するに PCR 検査でもう陰性と分かったらあとは自由というような状態だったらしいんですね。ですので入国した人の中にはもしかしたらそのまま公共交通機関に乗るかもしれないですし、規制が緩くて何でもできるようなそういった状態だったということなんですね。タイはタイに入国した人が例えば友達の家とかそういったところに泊まることも許されていなくて、政府指定のホテルで隔離すること、そういうように定められているんですね。それぐらい厳しいような規制を設けているんですが、日本は本当に現在水際対策が緩いんじゃないか、そういうような可能性があるようなんですね。そこできちんと情報を確認しようと思いまして外務省に電話をしてみました。外務省に電話をすると外務省の領事局に電話がつながりました。そちらで問い合わせをしましたところ、このような情報をいただきました。現在出発国において出発する72時間以内の陰性証明書が必要になるということです。合わせて日本の空港で PCR 検査があり、それで陰性である必要があるということです。この PCR 検査に関しては3時間くらいで結果が出るということです。そして誓約書も書くことになります。その後なんですが、隔離方法に関しては出発国、滞在していた国によって異なるということです。基本的には自宅などで2週間の隔離となります。ただ変異株が発見されているということで指定されている国17カ国から帰ってきた人は政府指定の施設で3日間の待機をする必要があります。その後11日間は自宅で待機をすることができますということです。それではですね、この政府指定の変異株が発見されている17カ国っていうのはどちらかということなんですが、こちらのホームページを見てみてください。こちら厚生労働省のホームページになります。その中ほどに17カ国の記載があります。現時点でということになるんですが、現時点ではイギリス、南アフリカ共和国、アイルランド、イスラエル、ブラジル、アラブ首長国連邦、イタリア、オーストリア、オランダ、スイス、スウェーデン、スロバキア、デンマーク、ドイツ、ナイジェリア、フランス、ベルギー、この17カ国になるということです。こ
こちら現在17カ国あるんですが、この国々は随時更新されますので、皆様が海外に行こうかなと思った時、このホームページ役立つと思いますので、こちら概要欄にリンク貼っておきますので、よければ参考にしていただければと思います。現在のところタイは含まれていませんので、タイは渡航することもできますし、また帰ってきた時も3日間政府が指定するホテルで待機をしなければならない、そういったこともなく、自宅に帰ろうと思えばすぐに帰ることができるということになります。自宅に向かう場合なんですが、公共交通機関は使ってはなりませんので、誰かに迎えに来てもらうか、成田などでレンタカーを借りて、そして自分で帰る、そのような形になるということです。そこでなんですが、入国者の位置情報を把握したりとか、ビデオ通話などで入国者を管理する入国者健康確認センターなんですが、こちらについて質問をしてみました。そうすると、このような回答が返ってきました。健康確認センターに関しては発表はされましたが、まだ設置はされていないということです。ただ近いうちに設置される予定で、設置され次第厚生労働省から発表があるということです。ですので、多分今スタッフを雇ったりとかシステムの整備をしているところなんじゃないかなと思います。そして近いうちに設置をされるということです。あと、日本に入国してからの公共交通機関での移動についても聞いてみました。今のような状況だと公共交通機関に乗ってしまう人も現れる可能性があると思うんですが、そういった話をしてみました。そこに関しての回答なんですが、公共交通機関に関しては乗ってはならないという法的拘束力はないが、そのように要請するということでした。ですので、現時点では公共交通機関に乗るなというような、乗ってはならないというような、そのような強制力はないということなんですね。ただ、もしそのようなことをしてコロナを広めてしまったら、氏名が公表されることにもなりますし、今後健康確認センターが設置されましたら、そういったことはなかなか難しくなるのかなと思ったりもします。それではいろいろお伝えしましたので、全体を分かりやすくまとめてみたいと思います。変異株が発生している地域に関しては、帰国の際に帰国ルールというものがあります。日本に入国した際、3日間政府が指定しているホテルで隔離をして、その後11日間は自宅などで待機隔離をすることができます。また、指定されていない国から帰国した人に関しては、日本に入国した後は2週間自宅などで待機隔離をすることができます。必要なフローとしましては、現地を出発する72時間以内に陰性証明を取っておく必要があります。また、日本入国時に PCR 検査がありまして、こちらは3時間ぐらいかかります。そして入国時に誓約書にも記載が必要になります。その後は2週間の隔離ということになります。隔離するために自宅に向かう場合なんですが、自分でレンタカーを借りることもできますし、誰か親とかそういった人たちに迎えに来てもらうこともできます。そして入国後の追跡も強化されます。スマートフォンを所持すること、また位置確認アプリなどをインストールすることを要請されます。入国後2週間の間は入国者健康確認センターが毎日位置情報をモニタリングし、1日1回ビデオ通話で状況を確認されます。ただ、まだこちらは準備段階ということです。この位置情報のモニタリングに関してなんですが、どの程度のモニタリングなのかというような、そういったところも問題になってくるんじゃないかなと思います。もしかしたら携帯電話を家に置けば数時間ぐらい外出などできてしまうのかなと、それであればちょっと危険だなというような、そういったところもあるんですが、ただもし違反したことが分かってコロナを広めたことが分かった場合は、氏名を公表されるということですので、もし氏名を公表されるようなことになってしまったら、これから生きづらくなると思いますので、ちょっと近くのコンビニまでとか少し気が緩んでしまいそうですが、そちらも気をつけた方がいいのかもしれないです。これからも入国条件に関しても変化がありましたらお伝えしていきますので、2021年海外に行こうと思われる方、海外から日本に帰国されようと思われている方、参考にしていただければと思います。それではタイの現在のコロナの状況についてお伝えさせていただきます。タイは3月8日月曜日、71人のコロナウイルスの新規感染者が発見されました。このうち48件がタイ国内で発見されており、23件が海外から入ってきた人から発見されているということです。そしてサムットサコンでは31件見つかったということです。ということはなんですが、サムットサコン以外で見つかっているのは17件ということで、サムットサコン以外ではある程度コロナウイルスはタイで落ち着いているということになるかと思います。いかがでしたでしょうか。今回は日本に入国する際にどんな条件が必要なのか、ちょうど3月5日に規制が強化されたということもありまして、そのことも含めてお伝えをさせていただきました。
現在までは結構日本への入国に関しては緩いと言いますか、そういったところも見受けられたようなんですが、入国者に対しての健康確認センター、そちらが設置されるということで、そちらがうまく働いてくれればなと期待をします。日本の感染者数も少なくなってくれば、他の国とのトラベルバブルの構築、それができるようになって他の国にも行けるようなそういったことにもなってくる可能性もありますので、また日本国内でも心配が少なくなっていろんな県に行きやすくなると思いますので、できることならもっともっと少なくなっていってほしいですね。これからも出入国情報、海外渡航情報を追いかけてお伝えしていきます。いつもいいねとかコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回も動画を見ていただきましてありがとうございました。